こんにちは。はじめまして。私の名前はロヒモと申します。オヒムと呼んでください。インドネシアのバンドゥンから来ました。年は29歳です。これから旋盤の実習を行いたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。
ごめんなさい。